天気が微妙じゃないこれね。まあ降り出すまでやりますか、焚き火を。これは一番の理由は分かりやすい言葉で言うと癒しかな。やっぱり火を見ると火の揺らぎが心を落ち着けてくれるっていうか浄化してくれるっていうか。ちなみに俺式の着火はコロコロっていう粘着式の掃除用具あるでしょ。あれのゴミ、粘着がねよく燃える。こんだけあればこれくらいかな、2回分ぐらいあれば。雨じゃんこれ。テレビ神奈川でやってたミュートマンの第二思春期の時も雨降ってきて火がつかなかったよ本当に。嫌な感じ。着火剤使う人もいるけど、俺だいたいこのもう奥様が出したコロコロのゴミ、あとよく燃えるのは牛乳パックとかね、あと紙コップとかも防水性のあれがよくローなんで燃えますけど、でマッチ1本でつくはず。最近はファイヤースターターって言って火打ち石みたいなやつも流行ってるけど、いや雨が降ってきたな。これはつきますように。これちょっとね簡単につくと面白くない。焚き火はちょっと苦労するぐらいがいいんですけど、でやっぱり慣れるまで火つかないですよ。はい、お父さんが焦るっていうね、キャンプ場でパパまだ火がつかないの。最近トング使わない。もう手袋して直手で行くのが誠流。基本的に空気の流れと煙突効果を意識して上昇気流発生させるのと、吸気と排気ですね。それを考えながらあまり詰め込みすぎずで、隙間を空けるんだけど隙間を空けすぎず、適度な、なんていうのかな、やっぱ慣れるまでほんとつかないよ。ボーってバーナーで火つける人もいるし、ライターでいくらやってもつかない人もいるけど、今日マッチ1本ついた。ついたよ。これもうここまで来れば一安心で、やっぱり焚き火はねいろんな流儀っていうのがあって、要するにその人次第のこだわりだね。鍋奉行もいますけど、焚き火奉行っていうのがやっぱり何人かでやるといますよ。やっぱ多いのはこうチピー型っていうかピラミッド型っていうか、こういうふうに三角形に組むのが多いですけど、僕は決して三角形には組まないのが最近の平積みっていうか、昔学校でやるようなね感じの「い」の形っていうか、それを積み上げるとまあ確実ですけど、ちょっと燃費が悪くなるし、木の乾き方とか形によって臨機応変に、これ焚き火も僕は刹那的アートだと思うから、一緒に組み方ですごい満足したり自分の中で満足できなかったり。今日いいでこれねちょっとね
聞こえます。シューっていう音。この半乾きの木、今水分がね蒸発する音、カラッカラに乾いてるよりちょっと濡れた薪がいい炎を出すんですよ。でこれこの白いのこれ乾いてるでしょう。もう皮がないやつね。で皮付きはどっちかっていうとまだ水分がある。この音がいいのと火がね透明になりやすい、シルクみたいに。言い方変えるとちょっとセクシーなランジェリーみたいな、そういう火が出るのは湿った木がいいですよ。で広葉樹針葉樹で燃え方違いますから。要するに杉松ヒノキは火力強いけど割とこうバーって燃えちゃう。で落葉樹ね、そういうこう葉っぱを落とすような木は広葉樹はじわーっと燃えていって、まあ俺も人生送るなら落葉樹の燃え方のようにね人生燃えていきたいなっていう。針葉樹はちょっと一発屋的なところがあるな。じわっと燃えたい。安定してきたこれ。みんなほら普段オフィスでそういうパソコンの相手にスマホとかでデジタルなもの相手してるでしょ。で割と今世の中の物事の考え方がデジタルでバイナリーコード的で0か1か黒か白かオンかオフかはっきりしてるけど、この燃えるっていうのはほんと曖昧な、なんていうのかな、今の社会が忘れてしまった揺らぎ、あと効率のなさね。生産的じゃないでしょ、燃やすだけっていう。どうしても仕事してると生産性を重視して予算内でどれだけいいものを作るかとか、これは拾ったものをバイオマスエネルギーを今燃やして、で夕方になるとこの辺もまだ標高高くて寒いですから、これで暖を取るわけですけど、体の芯までほぐされる。で目の保養にもなる。このいいよ今日は音が。でまだこの焚き火台の目の温度が低いので赤い火ですけど、おいおい青色が出たり紫がかったりで、ちっちゃな火から徐々に大きい薪をくべて火を大きくしていきます。これを横着すると火が鎮火したりとか、あんまりせっかちな人には向かない趣味かもしれない。まあそもそも今火っていうのはね、スイッチ一つでこういうカチャカチャってやればガスなり電気で火がつきますけど、すごい手間かけて今熱エネルギーをもらってます。でね、上にばっかり行くとくべるとそれはそれでまたね、横にもくべるっていう。これなんで横にくべるかっていうと、僕ぐらいになるとこの空気の流れの動きが見えてて、この焚き火台のこの周りからぐーっと空気を吸い込んで上に向かって、こういう空気の流れがここにくべると、ここで軽く燃えて温まった空気が真ん中に向かって流れていって上昇するんですよ。でこの囲いがあるからね、割と煙突効果が軽く出るのと、風の影響を受けにくいのと、空気が入りすぎない。この手前とそっち側に穴が1個ありますけど、空気入りすぎると燃費が悪くなっちゃう。今日はちょっとひし形っぽい踏み方だな。
雨降ってきてるじゃんこれで真ん中を開けるのが最近の俺の好みかもしれない。いい香り、この匂いが伝わんないもんね。木の燃える匂いが。雨が大粒になってきました。ただここまで安定するとね、これくらいの雨じゃびくともしないですよ、火は。うん、温度が上がってきましたね、火力が。で言ってもまだ昼だから、この火のグラデーションっていうか、そうコントラストが伝わりにくいのかな。煙を出さないのが焚き火ストの腕の見せ所。白い煙出てない。煙が裾まで出ても火の上で二次燃焼すればほとんど煙自体は立ち上っていく。そこまでなるには針や踏まなきゃダメだ。奥が深い。自転車やゴルフと一緒でこうシンプルだけどやることは難しい。意外と雨が乗ってる。
えがどうかなってなんでセクシーじゃないと向こうはいけない形で言うと観光ビザでメインの日とちょっとだから離れたところで息がギュッてなる水が一気にこうそれが出てる赤い葉っぱがなるこういう広いとんがってない今見えてる赤松が針みたいな針葉樹葉緑今これが落ちちゃってるのはみんなこういう気持ちがいいずっと丸いままであれそのマスとか入れると割ってあれやとか前がとかや短いのコアの部分真っ赤なのが出てこないマグマみたいなそれたまに今はね僕の1070ストーブ用に結構多いどこに刺すかっていう将棋みたいな
出さないようにしようね。近所の子供がハマっちゃってまたやりたいやりたい。でこれぐらい煙出ないとバレないかもしれない。灰もそんなに飛ばないし。これがやっぱり夏入れると灰がひどい。パチのタイミングがやっぱよくわかんなくてね。ちょっとね、滑っちゃって。ここは酸欠になって。
質はできるだけこの黒い部分をなくしたいっていう。水かけたりするのはもうほんと最悪の最悪の場合じゃ。緊急時を除けば水はかけないし、燃やしきるっていう。まあ水かけてもこの黒い状態また次炭で使えるからいいんだけど、可能な限り灰にしよう。じゃあ今からみんな芸能界の人でも強制的にオンオフのオフにしたいんじゃないですか。はい。やっぱちょっと黒くしてるのなんかおとといの夕方のワイドショーで働き方改革みんな時間のままキャンプとかいうみんなやりたい車中泊動画とかすごい。ほんと人によってやり方あるだろう。流儀が。普通ダメですよね。あ、焚き火やった途端に降り出しました。でも面白い。できたよ。それもまたリアルです。でもそれに負けないですね。あ、本当、ちゃんと思いた。いや本当に1月3日今日の日はウケる。自分で思い出した。これのもの最高って。10年レベルで無理だ。ちょっとだけやりいつもそうじゃない。こうやってなるんじゃないですかと思って。うまくいく人多いかもしれない。マモさんでもですか。最近こう鳥さんぐらい広い道の線でちょっと失敗しない巻き拾いなんですよ。拾うところから勝負は始まってるわけですよね。どんなものを拾うかがものすごい勝負なわけですよ。
多分よくあるアンテナとか差し棒の何にもないようなや炭が赤くなるんで、そこをつ灰が舞っちゃう。ちなみにあれですよ、石炭の火力発電とかは風速100メーターぐらいで空気が来るって。でないと酸化しないっていうか燃えないっていうか、ある程度風が吹いとかないと。あとこの生木が多かったのと雨のせいでちょっと湿気を帯びて赤いとこがない、全部黒い。なんか今日は雨に負けたな。こんなに黒いもんが残んないんだけど、温度が下がってる。ちなみにこれも絶対子供は真似しないよ。間違えると灰が焼ける。まあこう火の取り扱い自体ね、子供だけでは決して真似をしないよ。今日は黒多し赤少なし。奥が深いっすね、火っていうのは。ただ今日ね見せた感じの、刃物を扱うっていうのと火を扱うっていうのは類人猿から人間が人間として歩き始めたきっかけですよね。石器時代に石を削ってこう刃物を作って、でこう自然発火してた火を自分で作り出すことができた時に人間としての歴史が始まったっていうことです。だからすごく今原点なことをね今日はやりました。たまに人間が人間っていうことを忘れるのと、あと50になって再認識するんだろうなと思いますよ。若い時はやっぱりもっと動き回って狩りに行ったりとかいろんなことして、年を取った男は火盛りをして誰かが若い衆が取ってきた肉をさばいたりとか、年寄りは年寄りなりの持ち分っていうのがあったのかな。その中でこの火盛りっていうのはすごく火を守ることね。でおばあちゃんはおばあちゃんで若い女の人から赤ちゃんを預かって子守りをして、でこう水汲みに行ったり、こう若い人は若い人の役目、年寄りは年寄りの役目と。今日のこの、薪割ったり火を燃やすっていうのは年配の人の役目だった気がする。太古の昔。ほら今もう勢いづくとこれ吸いそうなるから灰が焼けるよ、怖い。
まあ置いとけばね、あと1時間2時間すればちっちゃくなる気がします。まだまだ燃焼が続いて、で炭になってから酸素量っていうのは少なくて済むので、このままこのさっきの蓋をこうやってかぶせとくと、まあ、火の粉は飛ばずに安全に最後まで燃え切るということで、しばらく暖は取れます。熱い熱い、見た目より熱い。そんな感じかな。よし、置いとこう。しばらくこれでここで外の熱源は確保。